ゴーウェイ。どうもタツです。京香です。たかしだよ。ちょっと間が合ったかな今。間が合った。はい、ということで今回の企画片手、ショーバーも片手、スパイクは普通に打つだけだけどね、片手パレーをやりたいと思います。器用不器用でね、わかるかもしれない、ね、ということで、頑張っていきましょう。はい、頑張っちゃおう。こちら、マイチーム。今回は片手しか使えないので、器用な人はちょっと頑張ってね。ワンツー、ワンツー、頑張れ。器用な人だから、ちょっとね、片手でミスんないように。オーバーも片手だからね。ブロックも片手だよ。さあ、さあ、自信ないように頑張りましょう。頑張っちゃおう。こちら強化チーム。私以外レシーブできるので、今よろしくねということで。そうね、強化以外意外と器用な人たちが揃ってる。次回は上がるかなと。でも全部片手だから、アンダーもオーバーもブロックも、唯一普通に打てるのはスパイクだけという。じゃあ15点マッチで頑張るよ。頑張っちゃおう。せーの。そんなの関係ねえみたいになってるけど。あれ、これゼロ戦なんじゃないの。普段ミオ上手なのに片手下手くそ。片手になるとここまで下手くそかってやつがいるな。あれ、なんか隠れ不器用がいるね、こっち。強い。ここから戦い始まるかな。勝ちだな、これ。
スレシーブ。ナイストス。待って待って、別に返すのはさ、別にいつも通りだよ。おー、いい勝負になってきた。ナイスキャッチ。おー、ナイス、おー、ナイスカバー。おー、ナイス。あ、ナイスカット。サーブ蹴りだね。やっぱ片手でバレーは無理。はい、と思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。